それでははじめにボルボカージャパン代表取締役社長アラン・デッセルスから皆様へご挨拶させていただきます。皆様、本日はお忙しい中、ボルボ新安全技術説明会にお越しいただきありがとうございます。ボルボカージャパンのアラン・デセルスと申します。ボルボといえば安全とよく言われますが、それは私どもにとって大変名誉なことです。長らく車の安全とはぶつかった時の安全性に注目が集中していましたが、今はそれに加え衝突回避軽減のための技術が注目されています。ボルボでは2009年にXC60 で完全停止する自動ブレーキシステムシティセーフティの認可を国内で初めて取得。それ以来全車種への標準装備化を進めています。2011年には S60 と V60 にシティセーフティの上級機能である歩行者検知機能付き自動ブレーキシステムヒューマンセーフティを投入しました。現在日本で販売するボルボ車のほぼ 100% にシティセーフティとヒューマンセーフティの両方が装備されています。そして2013年ボルボはまた新しいステージに到達しました。車両と歩行者に加え新たにサイクリストとの衝突を未然に防ぐサイクリスト検知機能付きオートブレーキシステムです。この技術は本日発表される新しい S60、V60、XC60、V70、XC70、そして S80 に搭載されます。新しい技術とこの技術が搭載される新しいボルボについて後ほど担当者よりご説明を差し上げます。私からはここで、この場をお借りして簡潔に日本におけるボルボの現状をお伝えしたいと思います。日本におけるボルボはおかげさまで大変好調です。特に今年の2月に発表した V40 とその追加モデルが大変好調です。ショールームへの新規のお客様の来場者数は昨年の同期と比べ2.3 倍となり、7月の国内累計台数は8726台を記録。前年同期比 18.5% の伸びを記録しました。輸入車マーケット全体の伸びは 13.1% ですから、ボルボの好調ぶりがお分かりいただけると思います。本日発表する新しい S60、V60、XC60、V70 などはかねてより日本のお客様に高く評価されている大変重要なモデルです。これらの重要モデルが一斉にリニューアルを果たし、先進安全装備やより洗練されたデザインを手に入れ、商品力を大きく向上させたことで、日本市場におけるボルボの存在感と販売がさらに加速すると確信しております。
本日の新安全技術とニューモデルの発表に合わせ、スウェーデン本社よりシニアセーフティーマネージャーのヤン・イバーソンが来日しました。安全の代名詞と呼ばれるボルボ。ボルボが今、安全に対しどのような取り組みを行っているのか、皆様にお伝えしたいと思っております。